今日もよろしくお願いします。はい、どうぞよろしくお願いいたします。今日はですね、はい、嫌いな人との付き合い方っていうテーマなんですけど、はい今日はね、40代の女性の方から代理で質問いただいてまして、はい、それを読ませてもらいます。はい、お嬢さん、こんにちは。いつも YouTube 楽しく拝見させてもらっております。よろしければご質問お願いします。私は現在ある大手の会社に転職をして勤め始めたのですが、もともと勤めていた年下の上司から毎日のように文句を言われており、少しうつ気味になっております。確かに私の仕事の不手際もあると思うのですが、個人的な感情で文句を言われているような気がして、私のだけが問題なのかと日々葛藤しております。会社を辞めれば解決できるかもしれませんが、その人だけの理由で退職するのもどうかと考えてしまいます。このような場合、どういった心持ちを大切にするのがいいと思われますか？そうですね。基本的にその我慢してるっていうことがその一つのストレスになってると思うんですよ。だから我慢するよりも言いたいことをやっぱり言ってみる、勇気を出してね。やっぱりこう言うと上司やから、年下であっても上司やから、こう言ったらまた上司やからこういうふうに余計されるんじゃないかとか、このいじめ問題なんかもそうなんですけど、やっぱりその言い返すとかやっぱりその攻撃するとか、自分の言いたいことを言うっていうとどうしてもまたやり返されるんじゃないかという恐怖心ですよね。そういったものがやっぱ湧き起こってくるから我慢しようっていう形になると思うんですよね。でも我慢すれば我慢するほどやっぱり自分の中にはストレスでしかなくなるし、どっかで我慢の限界っていうのが来るはずなんですよ。でそうすることによって体調崩したりとか、災難に出会ってしまったりとかっていうこともありますんで、仕事は嫌いじゃないと、そこの職場にいたい、やっぱり責任もあれば周りの環境もあると思うんで、だけどもその言われることにも何か意味はあると思うんですよね。良きにも悪きにもですけども、本当に、その方のことを思ってくれてそれを忠告してくださる、それがただのうるさい上司になってしまっただけなのか、それともその方のことが本当に嫌いだからそういう攻撃をされて来られるのか、そういったのはちょっとわからないですけども、でもその理由があるのは確かです。なのでその理由を面と向かってやっぱり聞いてみる。そしてどうしてね私だけこういうふうなことになるんですかと勇気を持ってやっぱり聞いてみる。それでも改善されない、意味がわからない場合はやっぱり他の方、他の上司、他の役員の方にまた相談して、それを解決の方向に向かってやってもらうっていうのがいいんじゃないかなと思います。はい。上司やからもうとにかく言うことを聞いておこうみたいな、その感覚も分かるんですけど、そこでずっと我慢して本当に鬱になってしまうぐらいだったら正直に言うことで、その上司の方との関係も確か変わりそうな気はします。そうなんです。やっぱり言いたいことを言うっていうことはすごい大切で、やっぱりその右へ習えみたいなね、だから今その日本の環境ってなんか右へ習えみたいな、合わせていきなきゃいけないんだよみたいな環境下に中にあると思うんですけども、合わせて生きるっていうよりもやっぱ個性が失われてきてる時代になってると思うんですよ。だからやっぱり自分自身の個性をねもっと生かしてこそ人生って楽しめるんじゃないかなと思うんで、もちろんその会社のルールとかそういったものはねありますけども、それ以上にねやっぱその人格というかその人の個性をね抑えつけられる、抑えつけられた生き方っていうのはやっぱ人にとっては自分の人生ではなくなるんじゃないかなと。誰かや何かの人生ではないんでね、やっぱり自分らしくっていうのが自分の人生だと思いますんで、そのためにも我慢することも大切ですけども、我慢することはやっぱり良くないんじゃないかなって。だからこそ勇気を出してやっぱり自分の言いたいことも言ってみなければその意味が通用しない。やっぱり思ってるだけでは相手には伝わらないし、もちろんその上司の方だって思ってるだけでは自分にも意味が伝わらない。だからやっぱり悩んではるんやと思いますんで、その辺はね勇気を出していただきたいなと思います。その内容の一つとして、ね、自分の仕事の不手際だけじゃない何かその人のなんか個人的なプライベートで何か問題があった、そのストレスとかまで来てるんじゃないかっていうような質問に入ってたんですけど、なんかそれもすごい分かるなと思って、なんかこれ本当に仕事だけのことで怒られてるのかなみたいな、そういう時ってやっぱこう寛容になることが大事なんですかね。いやもう問題解決の方を先に考えたらいいんじゃないかなと。だからそのなんか私のこと好きなんちゃうやろかとかそんな感じもあるでしょうし、本気で嫌いなんかなとかもあるでしょうし、なのでやっぱり聞いてみる、勇気を出して、でそれでどうもならん時にはまた第三者を入れて、そこを解決していただく方向に向けてみるっていうのは大事じゃないかなと思いますね。
言えないっていう日本になってしまっているような気がします。いや、いい質問だと思いますよ。本当に我慢してる方が多い世の中なんで、やっぱ言えない言わないではなくって、やっぱ言える言ってみるっていうことを大切にしていただけたらなと思います。はい、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。You leave me notes before you leave, and lipstick on the bathroom mirror. The way you love could part the sea. I'm thankful that you want me, dear. Do you think about how these paths all lead us to somewhere? Do you think about traveling and growing old? A couple of kids when I was holding your hair back. Now we got our own future, our own stretch of road. 皆さん動画をご視聴いただきありがとうございます。オンラインサロンご祈祷の予約、各種イベント等 YouTube の概要欄の方に貼ってございます。詳しくはね、そちらをご覧ください。皆さんとまたお会いできる時を楽しみにしております。ありがとうございました。